動画マーケティングの竹下塾です。今日は青森県のセミナーに参加していただいた皆さん、ありがとうございます。雪は降ってませんでしたけどね、雪は積もってましたね。久々に驚きました。感動でした。今日のですね、竹下塾のセミナーは、YouTube を使った情報の発信の仕方で売上収益を上げたということです。そういう事例をですね、ご紹介しました。ぜひですね、青森の皆さんも、この動画を使ってですね、売上収益を目指してほしいなと思います。それではまた次回お会いしたいと思います。動画マーケティングの竹下塾でした。